ここは奥の院の最初のホールだ。正面には5段の階段を上がった上に大きな両開きの扉がある。竜の髪の彫刻が施された豪華な扉であり、おそらくこの扉がさらに奥へと通じる道だろう。右側の壁にも大きな扉があるが、ゴフや魔法陣によって封印されているように見える。また、扉の周囲の壁には叩いたような傷がたくさんついている。左側にはアーチがあり、向こうからは熱を持った空気が流れてくるのを感じた。あなたが進む道はどれだ？